シュラマル。ねえ、ホズミさん。あ、いないの？あ、ごめんなさい。ご飯食べてます。ホズミさんって確か毎週コストコ行くっしょ？うちのプルコギビーフももうなくなっちゃったから買ってきてくんね。あとさ、新商品のチョコクランベリーロール？あれもうまそうだから追加ね。それとイタリアンティラミスも食べたいんだけど、うちだけじゃ食べきれないから、ホズミさんちと半分こでよろ。は？ちゃんと返信くらいしろし。え？私ご飯食べてるって言いましたよね。いや、いつまで食べてんだよ。今日はおからパウダーを使ってお好み焼き作ってみたんですけど、これが美味しくて美味しくて、まだまだ食べるので、それでは後ほど。いやいや、待て待て。とりあえず今週は明日あたりコストコ行くんでしょ？頼んだもん買ってきてよ。無理です。は？なんでよ。今週はお友達と一緒に行ってシェアする予定なんですよ。いつもより大量に買う予定なので、お願い事は聞けないですね。いっぱい食べて冬眠冬眠。てかもう春だし調子乗んなよ。わーお。は？何ビビっちゃったの？かわいい。まあ私は元ヤンだし、ホズミさんは芋臭いもんね。元ヤンと関わったことなんかないから怖いっしょ。うんうん、そうですね。まあ私はここら辺じゃ名の知れたヤンキーだからさ、ホズミさんみたいなお芋ちゃんじゃビビっちゃうよね。お芋、お芋、バター、ホクホク、蜂蜜、ごま、ソフトクリーム。おい、勝手に連想してんじゃねえよ。はっ。わかったか？あたしは元ヤンですごいんだよ、どうや。さすがですね。知らなかったです。うんうん。すごいですね。センスある。尊敬しちゃいます。キャバ嬢みたいなサシスセソ構文で右から左に受け流すんじゃねえよ。ほっ、そうだ。ギャバ入りのチョコレート買うの忘れてました。お好み焼き食べ終わったら、ドラッグストアに買いに行かないと。思い出させてくださってありがとうございます。それでは。おい、待てよ、こら、ちゃんと返信しろ。もううちのプルコギビーフないって言ってんだろ、こら。ごちそうさまでした。私の名前はホズミ。35歳の専業主婦です。子供の頃からとにかく食べることが大好きで、毎日いろいろなレシピに挑戦するのが本当に楽しみ。コストコは普通のスーパーじゃ見かけないようなものが多いので、まるでテーマパークみたいですよね。毎回ついたくさん買っちゃいます。今回は年上のママ友と一緒に行くことになって、すごく楽しみにしていたのですが、なんと当日カナさんが我が家までやってきたのです。カナさんのことすっかり忘れてた。おい、もうホズミさんの家の前にいるから、今日コストコ行くんでしょ？やっぱり私も行くわ。え、来ちゃったんですか？私も連れて行けよ。あら、すっかり存在忘れてました。は？まあ、一緒に行くママ友さんもいいって言ってるので、じゃあ、今回は一緒に行きましょうか。最初からそう言ってりゃいいんだよ。元ヤンの私に生意気言うんじゃねえよ。ほら、コストコ行くぞ。上司と一緒に楽しみましょうね。え？あれ？カナさん、どこに行ったんですか？せっかくのコストコなのに、いきなり逃げちゃうんだもの。なんで上司が一緒にいるんだよ。マジありえねえ。いやー、びっくりですよね。私のママ友がカナさんの上司だったなんて。カナさんって元ヤンの人が一緒に行きたがってるって言ったら快諾してくれたんですよ。だってホズミさんって30代半ばでしょ。あの人50代じゃん。何がママ友だよ。どっちも子育てしてるんだし、ママ友ですよ。それに涼子さんは私のグルメ仲間なんです。おからパウダーを使ったお好み焼きのレシピも涼子さんが教えてくれたんですよ。私帰る。車の中でも生きた心地しなかった。マジありえねえ。何なんだよ。あらあら。でもここのコストコは交通の便が悪いから大変ですよ。バス停まで相当歩かないといけないし、カナさん今日すっごく高いヒールだから。じゃあトイレに困ってるから。それはダメです。絶対に許しませんよ。ありえない。は？なんでいきなり切れてんの？
あのね、お家以外のトイレに理由なくこもっちゃダメなの。迷惑になるの。わかりますか？お腹痛くてトイレに駆け込んだら、長蛇の列だった時の絶望感。なんとか体をひねったりして我慢してるのに、なかなか開かないトイレ。絶対にダメです。怒ります。なんだよ。じゃあほら、お腹が痛いってことにしてさ。お腹が痛いなんて大変だ。様子を見に行くって涼子さんが言ってますよ。ぎゃー、わかったから。どうやら一緒にコストコに来たママ友は、かなさんの上司だったそうです。おまけにその方がすごく苦手みたい。元ヤンだって言って人を怖がらせるなんて、と怒っていたけど、二人とも仲悪いのかな？そういえば、ヤンで思い出したけど、私が子供の頃一番好きだったお菓子は、ヤンヤンつけ棒でした。あのチョコレートの味が、すごく好きだったんですよね。美味しかったなぁ。じゃなくて、カナさんはというと、結局逃亡してしまいました。せっかくコストコに来たのに、何も買わなかったんです。何しに来たんだろう。ごめんなさい。わ、カナさんどうしたの？あの後、リョウコさんに呼び出されてめちゃくちゃ説教されて。え、どうしてコストコに行っただけで怒られちゃったの？それが、私元ヤンだって職場で言ってたら、前に涼子さんにめちゃくちゃ怒られて、みんな怖がるからいい加減にしろって、それが本当に鬼みたいに怖くて、あんたまだ元ヤンって言って人を困らせてるのか、ほずみちゃんに謝れってめちゃくちゃ怒られた。せっかく部署を移動して会わなくなったのに。あらら。ごめんなさい。そういうことだったんだね。わかった。じゃあ許してくれる？許すって何をですか？いや、だから元ヤンだって言ってたことだよ。元ヤンって言って困らせたから。え、元ヤンって何か困ることなんですか？あの、食べ物ではないんですか？ええ、おまどんだけ。あー、懐かしいことよろ。いや違うわ。なるほど、食いしん坊の私が知らないなんて不思議な食べ物だなと思ってました。名古屋メーカーの名古屋の仲間かと思ってました。いや、どこで照れてんだよ。名古屋、トースターで温めてアイスを乗せて食べるのが好きなんですよ。なんか恥ずかしいですね。恥ずかしがるポイントが全くわからない。てか元ヤンは元ヤンキーだから。ほら、ヤンキー怖いだろ。あは、やっぱ怖いか。びっくりした。ああ、ビビっちゃったか。しゃあないよな。いい大人が元ヤンキーってことを理由に威張ってるなんて考えもしませんでした。あれ？え、だって大人ですよね。大人がそんな理由で威張るんですか？え、そもそも不良って威張る理由にはならないですよね。人によって違うと思うけど、悪いことをする人もいるでしょ？なんで悪いことして威張るんですか？いいことだったらまだわかるけど、ねえ、どうしてですか？うっせえわ！うっせえ、うっせえ、うっせえ！本当に何なのあんた？いや、こっちがびっくりですよ。思考回路がショート寸前です。あの、率直に聞きますね。なんだよ。元ヤンキーだからって威張るの恥ずかしくないんですか？キー！うっせえわ！とりあえずこの日のおやつはショートケーキにしました。美味しかった。その後、かなさんは元ヤンだということはなくなりました。個性的だったゆるゆるなお洋服と、楽ちんそうな猫ちゃんのサンダル姿も見なくなりましたね。どうやらまた涼子さんと同じ部署に移動したみたいで、日々教育されているとの噂です。元名古屋んだと威張り散らすのではなく、一生懸命頑張ったお仕事で、認めてもらえるようになるといいですね。最後まで見ていただいてありがとうございました。チャンネル登録・高評価をお願いします。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。